夕日がめちゃくちゃ綺麗ですね。スンヌの2号です。いやー、今日はこれ、この溝をですね、今、掘ってるんですけど、これ20センチぐらい掘らないと、この裾張りが75センチあるんで、はい、結構掘らないといけないですね。で、これちょっとずっとあっちまで、とりあえずシャベルで、この溝切り名人でですね、こういう感じでザクザクとやってですね、この後これを掘り返してやるんですけど、大変ですね、これ。こういうところは、細かいところは多分ユンボじゃ無理なんですよね。はい。で、午後はこれとあとこれですね。この直管アーチですね。アーチにこれ、ビスで固定しました。はい。ここ防虫ネットを貼るんですけど、ここ1メーターだけはですね、PO 貼って防虫ネットになりますんで、これうっかり忘れてたんで、これつけましたね。はい。あとはやっぱり、転送の防虫ネットがちょっと苦労しそうですけど、これを掘って、裾張り入れてしまえば、あとは、もう力作業はなくなりますんで、サクッと割れるかなと思ってます。はい。なるべくですね、こちらのキュウリ収穫が始まる前に、形にしたいですね。それで元肥ぶっこんで、はい、準備に入りたいと思います。はい、ということで皆さんお疲れ様でした。いやー、まだまだ仕事できますね。はい、暗くなるまで、これを掘っていきたいと思いますね。これ掘ったらあっち側ですね、今度。あっち側を掘りますんで。はい。最初はピッコピッコ、じゃんけん、グー、じゃ、また。はい。そんな感じです。これきついなー。はい。そう。それからですね、今日そうだ。届いたんですよ。防虫ネット以外の被覆。はい。届きましたね。これ、あれ名前が変わりましたね。昔はですね、CI、この CI 火星の敵なし5だったんですけど、これだ。はい。敵なし5だったんですけど、軍閥5加工に変わりましたね、軍閥。2メーター70と4メーター30。それとこれ、150ですね。150センチ。はい。が、これがもう100メーターですね。これは35メーター。こっちは24メーター。中途半端で頼みました。はい。これを使って、こっちの面を、はい。やりますね、あっちも。はい。そんな感じになってます。はい。皆さん今日一日お疲れ様でした。チャッピーでいられるようにハピってますんで、はい。じゃあ、頑張りましょう。これからも。